皆さん、こんしまじま、お待たせいたしました。お待たせいたしました、中島きたなのだ。やほやほやほー、こんしまじま。やこまさん、大気ありがとうございます。ヨネコさん、木ありがとう。これは大気の木と思って信じるよ。みじんこさん、大気ありがとうございます。こんしまじま、声聞こえてから寝るね。おや、ありがとね。みじんこさん、こんしまじま、やっほです、やっほです。いや、来た。いつも配信始める前に飲み物をまあ準備するんですけど、まあいつもあの昆布茶をね用意するんですよ。あの昆布茶のぬめりが喉にいいという情報を聞いたので、あやくまさん、こんしまじま。まあね、皆様にこのこんしまじまを言うためにね、飲み物を準備したら、なんかいつも普通にミネラルウォーターをコップに注いで、それをねグツグツと煮込んでお湯にして、昆布茶の素ペペッと入れてまあ飲むんですけど、今日急いでペペッて入れたら、その鍋がちょうど来たが、あの味噌汁をね、お味噌汁を作って、まあ飲み終わった後の鍋で、今見たらさ、コップの中に大根とネギが浮いて今さ、始まる前によしよしと思って飲もうとしたら大根とネギが浮かんでてね、まあおそらくあれですね、多分そこに、鍋の底に大根とネギが残っていて、まあそれが浮いてるんでしょう。まあでも別に食べてもね問題ないものなので、まあいいんで飲むんですけどね。はい、ってことで北の今日の小話でした自己紹介もねしないで、もうまずはこの味噌汁の話を聞いていただきたくて、ぬっての楽園を作るために日々放送中、島お酒 VTuber の中島北なのだ。今日はもうお疲れ様の人も、これからの人も北の配信で楽しんでってね。はい、っていうね感じです先にもう味噌汁への気持ちが溢れてしまって申し訳ございませんでした。そう、味噌汁草なんですよ本当。大根ね、北の中島家の、まあ、中島家のってか、まあ、北しかいないんだけど、中島家の味噌汁はね、大根とネギとしめじが入ってますね。まあ、ちなみに北の実家の味噌汁はもう死ぬほどキャベツが入ってて、もうこれ味噌汁じゃなくてもうただの濡れたキャベツだよねみたいな、なんか汁物になってて、北めちゃくちゃ味噌汁が嫌いだったんですけど、大根とネギにしてからは、非常に味噌汁が美味しくなりましたね。ってことで、全くプロセカンドとは関係ないお話をしてしまい申し訳ございません。まいまいさん、こんしまちまー。本日はですね、モアモアジャンプのストーリーを読んでいきたいと思います。で、前回までは、ワンダーランドショータイムのワンダーランズでした。失礼いたしました。ワンダーランズショータイムのストーリーを全20話読ませていただいて、まあ北かなり爆泣きだったんですね。もうこの子たちに幸あれと思って号泣しながら読んだんですけど、まあモアちゃんは大丈夫でしょう。かっこフラグ。まあ一回ね、そのワンダショーの時はプロセカがどういう手法で来るかが分からなかったっていうのもあるんですけど、まあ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 一回ワンダショー通ったので、モアジャンはもうちょっと落ち着いた情緒で読めるんじゃないかなと思っておりますので、ぜひ皆様、北の情緒が一体どんだけ乱されてしまうのか、楽しみに見ていただければなと、皆さんも一緒に楽しんでいただければなと思います。それでは行きましょう、モアちゃんのストーリー。ちなみにそうだ、BGM、ボイスの音などが小さい、または、北の声が大きいなどございましたら、すぐ直しますので言ってください。何そのフラグ北はね、犬と飼い主が心を通わせてるだけでなく、あの涙腺ボロボロ、もうボロボロオタクなので、まあ、多分泣くと思いますじゃあモアジャン行きましょう。いや、アイドル好きっていうのもあってね、多分相当泣くと思います。じゃあまずオープニングからだね。わー、楽しみよ、アイドル。いや、愛理ちゃんがめちゃくちゃ可愛いなとは思ってたんですよね、最初のダウンロードの時点で。昔からすごく運が悪かった。昔からすごく運が悪かった。私が参加する遠足はいつも雨。てるてる坊主を作っても全然ダメで、え暗いスタートが。新しく買ってもらった帽子が風で飛ばされてなくなったり、お気に入りの靴も車に泥をかけられて真っ黒になっちゃったり、あ、なんか地味に嫌なレベルの運の悪さ。私が頑張ってもどうにもならないことがたくさんあって、それで少し嫌になっちゃって。ああ、でも
そんな時テレビで一人のアイドルを、はるかちゃんを見たんだ。あ、はるかちゃんっているよね。カードで持ってる、きた。いや、タオル用意して、皆さんもタオル用意してください。きたもティッシュ今抱えてます。みのり、お腹の薬リビングのテーブルの上に置いといたからね。お母さん仕事行くけど、何かあったら連絡してちょうだい。母スタート。母、うん、母スタート。あ、幼いみのり。学校ずる休みしちゃった。本当はダメだけど、でもやっぱり行きたくないな。みのりちゃんってあの手前の子よね。あの主人公っぽいところにいる子ですよね。きっと私がバトン落としちゃったからみんな怒ってるよね。はあ、バトンね。よし、今のうちね、バスタオル、いや皆さんタオル持ってきてください。待って、来たもん。ティッシュ、ティッシュある。あの今ねティッシュ抱えてるんですけど、足元にも替えのティッシュ置いときました。いつもこうなっちゃう。頑張っても頑張っても悪いことばっかり。私が頑張ってもダメなのかな。ずっと悪いことしかないのかな。確かに、こんなに頑張ってるのにって思うことありますよね、皆さんも。みんな、こんにちは。おう、アスランの桐谷遥香です。アスラン？あれ？お母さん、テレビつけっぱなしで行っちゃったのかな。あ、ちまさん、じゃじゃーん、こんにちは、ちま、やほやほ。今、モアちゃんのストーリー読み始めたところです。今日は、私の初めてのソロ曲を歌います。緊張しますが、頑張ってみんなに元気を届けるので、よろしくお願いします。なるほど、この、ちょっと今、ゲーム画面のサイズを直します。このみのりちゃんが、幼い時にこのはるかちゃんを見かけて、元気をもらったという感じかな、オープニングの最初を見る感じ。一緒に盛り上がってしまいました。でも私と同い年くらい。え、これだって小ランドセルがあるから小学生ってこと。はるかちゃんも小学生アイドルで、こんなもうミニモニだよね。あ、ちょっとこれ世代出ちゃうかな。北の時代でいうミニモニ的な感じかな。チャオとかに乗ってる。あら、かわいいこと、かわいいこと。かわいい。それに歌もダンスもとっても上手。みのりちゃんもかわいい。すごいな、キラキラしてて素敵。いや、アイドルってね、本当にね、アイドルというものは我々に常に希望を与えてくれるんですよ。聞いてくれてありがとうございました。ミニモニ何年前やと。私も練習したらあんな風に歌ってダンスできるようになれるのかな。わかる、きたもミニモニ、ミニモニテレフォンだ、リンリンリンとか、なんか幼稚園の時とか踊らされた気がする、お遊戯会で。あ、でも私が頑張ってもどうせ。今日がいい日じゃなくても、いい、明日はいい日になるかもしれないって思えるように。え、私はアイドルとしてみんなに希望をあげたいって、そう思っています。そうなんです。アイドルってね、希望なんですよ。だから、これからも明日を頑張る希望を届けるアイドルでいられるように頑張ります。いや、でもこれは響くんじゃない？みのりちゃん。今日がいい日じゃなくても、明日はきっといい日に。運が悪いって、ね、思ってて、明日もダメかもしれないって思ってるみのりちゃんにとっては本当にもう神様のような言葉ですよね、これは。そう。かな。諦めないで頑張ればきっといつかいい日が来るのかな。ミニモニは懐かしすぎる、失礼いたしました。うん、やっぱり学校行こう。リレーのこともみんなに謝ってまた頑張ろう。あ、いい話ですね。もうこれでも泣けてくるもん。あの一言でたくさん元気をもらえた気がする。そう、アイドルって、いや、アイドルもね、決して輝かしいだけじゃないんですよ。裏の努力、めちゃくちゃもう北たちの計り知れない努力をもうたくさんたくさんたくさんしてて、でも北たちで見せてくれるのはもう希望なんですよね。自分たちのその辛い部分とかじゃなくて、ステージ上ではもう彼女たちの希望を見せてくれるんですよ。もうそれだからこその北たちはね、アイドルに勇気をもらえると思うんですよね。桐谷遥香ちゃん、
か。語り失礼いたしました。ケイさん、こんにちは。今モアちゃんのストーリー読んでます。はるかちゃん、はるかちゃんってでも多分モアちゃんとして一緒にやることになるんだよね、きっと。あ、数年後、次こそ書類審査通りますように。おー、ビューティフルガールになっちゃって、みのりちゃん大きくなってる。よし、ちゃんとポストに投函したし、あとは結果を待つだけ。はあ、って、もうこんな時間。あ、アイドルのオーディション受けてんのかな、これ。急がないと遅刻しちゃう。早口オタクになってる。失礼いたしました。オタクは早口になる生き物なんです。これ宮駅坂女子学園屋上女子校。ワン、ツー、スリー、フォー。な、待って、何その T シャツ。ワン、ツー、スリー。あ、そう、どこか行きたい。いるよね、なんかこういうさ、変な T シャツばっか着る人いるよね。島尾さんと同じビューティフルガールになってしまったみのりちゃんが。わ、その T シャツ欲しい。え、それユニクロとかでコラボしてない？それその T シャツめっちゃいい。ここのステップ全然上達しないな。今日はもう練習終わりに。いや、そうか、屋上。え、これ一人で、これ部活かな、いわゆる。まあ他の作品で例えるのもあれですけど、ラブライブ的な感じ、部活で練習してんのかな。ダメ、こんなところで諦めちゃ。はるかちゃんはきっともっと大変な練習してるはずだもん。もうずっとはるかちゃんのこと応援し続けてんだね、今も。ダサティでもね、このダサティがいいよ。来たもん、学生の時ダサティ買ってたもん。部活で着るように。みんなこれ見て、これ見てっつって。明日はいい日になるって信じて頑張ったら、オーディションだってきっと。いや、このはるかちゃんの言葉を信じてずっとやってきてるんだね、みのりちゃんは。あ、シュマオさん、会社爆破せずに済みましたよ。あー、長靴を履いた猫さん、こいしまじま、よかったよかった。会社のせいでね、来たの配信来なくて爆破するかもって言ってたもんね。よかった、無事に会社爆破されなくて。きっとみんな明日はいい日になるよ。よし、もっともっと頑張らないと。頑張って、それで絶対にはるかちゃんみたいなアイドルになる。あー、まだはるかちゃん憧れてるのいいね。え、なんだろう。あ、出た出た、出ました、光った気が。プロセカお家芸、突然光るスマホ。アンタイトル？こんな曲ダウンロードしてたっけ？でもなんかみのりちゃんはさ、自分の気持ちとかも分かってそうだけどね。つかさくんはね、忘れてて曲が出てこないって感じだったけど、みのりちゃんはもうアイドルになりたくて、でさらにその目指すものも分かってて、明日がいい日になるようにって頑張ってるから、すぐ曲ができてもおかしくなさそうだよね。じゃあ今から夜勤なので会社爆破してきます。あ、別の会社が爆破されてしまうのだ。また来てね。爆破したら逮捕されるから気をつけてね。あれ、ここはどこ。いや、プロセカ恒例人さらいタイム。私さっきまで屋上にいたはずなのに、どうしてステージなんかに。これ多分またミクちゃんの雰囲気違うんだよね。もしかしなくても夢だよね。でもこのステージアイドルのライブみたいだな。どれも可愛い。私もいつかこんなステージでライブができたらいいな。うんうん、それではるかちゃんと共演できたりなんて。いや、これどうやってはるかちゃんと出会うんだろう。こんにちは、あ、ミクちゃん。今回のミクちゃんは結構スタンダード、ワンダショのミクちゃんはだいぶ陽気極めてたけど、今回のミクちゃんは結構スタンダードミクちゃんですね。え、誰って、あなたはミクちゃん。ああ、衣装かわいい。なんか私もいるよ。あ、リンちゃん、世界へようこそ。みなみちゃん、ワンダショの時はミクちゃんとカイト兄さんだったけど、モアモアジャンプはリンちゃんなんだ。え、ちょっとミクちゃんとリンちゃんそんなさ衣装決めてさ、みのりちゃんやめてよ、ラッコ T シャツなんだから。ここは世界だからね、みのりちゃん。うん、
の確かワンダシャの時と比べてだいぶ普通路線ミクちゃんてか通常ミクちゃんだね。アイドルもともと歌姫だからアイドル感はあったからね。そう、みなみちゃんとみんなの思い出できた世界、みんなこの世界でね、私たちはみなみちゃんたちに本当の思いを見つけてもらいたいんだ。なるほど、みのりちゃんだけじゃないのか。うん、本当の思いを見つけるとその思いから歌が生まれるから。はいはい、本当の思い歌、待って何を言ってるのか全然わかんないよ。いやまあ確かいきなりここに連れてこられたらわかんないよね。そうやっぱボーカロイドは人の気持ちが、でもみのりの気持ちがわからない。本当の思いを見つけてるみたいだし。あ、そうそうそう、まあいいか。そう、みのりちゃんはさもう見つけてるんだよね。本当の思い、それって何？アイドルになりたいって夢はあるけど、それのこと？みのりちゃんは司くんと違ってそのアイドルになりたい夢の本質は見つけてるもんね。そうだろう。でもその思いは忘れないでいてほしいな。かわいい。きっと他のみんなはみのりちゃんみたいな思いを忘れかけちゃっているから。なるほど、ワンダショーは思いを忘れてしまった司くんが再び取り戻す話だったけど、今回は思いを強く持ってるみのりちゃんがみんなに思いを気づかせるっていうストーリーなんですね。なるほど。それってどういう？これはかなり楽しみですね。ああ、そろそろライブが始まっちゃう。みのりちゃん、またね。みのりちゃんたちが同じ思いを持っている限り、きっとまた世界で会えるから。そうそう。私とみっちゃんも。応援するからね。北も応援してるよ、みのりちゃん。その T シャツいいよ。いいね、その T シャツ。ナイス。ああ、強制退去勝手に連れてこられたのに強制退去。あれ、私寝てた。ああ、まさか屋上で寝ちゃうなんて。疲れてたのかな。なんだか変な夢を見てた気がするけど、まあいっか、練習の続きしないと。これ一人で練習してるっぽいな、みのりちゃん。部活とか。あれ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 、はこれでいいでしょうか。はるかあんた、はるか、なんでこんなとこ、え、ここの学校の生徒さんなの、はるかは。ええ、問題ないわ。これで手続きは全部完了よ。でも本当に良かったの？はい、もう決めたので。え、あ、同じ学校だったの、みのりちゃんと。アイドルはやめるって。あ、やめちゃうの？いるよ、みのり。もできたし、失敗してたステップ次こそできるようにならなくちゃ。みのりちゃん、今職員室に行けば会えるよ、はるかちゃんと。もっともっと頑張って、絶対絶対はるかちゃんみたいなアイドルになるぞ。はるかちゃん、アイドルやめちゃうよ。みのりー、モアモアジャンプ始まった。波乱の予感します。ありがとうございます、ストーリー報酬。すごい、たくさんクエストもクリア。いや、憧れのアイドルやめようとしてますけど。なるほど、ちょっと大根飲みます。あ、ちょっと味噌汁の味する。結局合わずに。メールまだ来ないの？あ、このあれだ、みのりちゃんの部屋のさ、後ろにあるはもうランドセルもあったようになってか、めっちゃアイドルオタクの部屋みたいになった。ハッピーとか飾ってあるし、後ろにあれ多分はるかちゃんのアイドルグループだよね。あれ多分センター飾ってんのはるかちゃんだよね、あの後ろいや、あのミキのハッピーめっちゃ気になるな。何がハッピーなんだろう。やっぱり今回のオーディションもダメだったのかな。あ、え、大根を丸飲み、あ、失礼いたしましたあのね、飲み用の昆布茶のお湯を沸かしたら、そう、味噌汁を作った鍋で大根が入ってたんです。それであの大根の味がする昆布茶ができてしまいました。それを今北は飲んでます。みのりちゃん、アイドルのオーディションに多分応募してんだよね。結果が出るまでは信じなくちゃ。大丈夫、今度こそ絶対に受かってるはず。
いや多分何回もして、えらい、オーディションを受けるっていうのがまずすごい。お願いします、お願いします。あ、来た来たも お祈り。またあ、お祈りメール、お祈りメールだ。みのり、お母さんもお父さんもそろそろ出るから戸締まりよろしくね。はい。もうこんな時間、遅刻しちゃう。でも昔はさ、なんか失敗とかしたらシュンってなってたみのりちゃんが、オーディション落っこちてもまた頑張ってるってことでしょ。まあ、はるかちゃんすごいよな。毎回毎回よくそんなエピソードあるね。秋田の大根のこと雑にね、生きるといくらでもエピソード湧いてくるんです。皆さんも雑に生きましょう。雑に生きれば人生楽しいね、みのりちゃんみのりはそんなこと言ってない。よかったけど、めっちゃ綺麗な学校だな。これで50回目の不合格か。50回、久しぶりに書類審査も通ったし、いけるかもって思ったのに。50回ボケてんの、もう偉いよてかそんなオーディションも見つけるのもすごい、サーチ能力が高い。ダメダメ、これくらいで弱音を吐いてちゃダメだよ。アスランのはるかちゃんだって言ってるもんね。出た、今日がいい日じゃなくても明日はいい日になるかもしれない。いやこれいいね。だからみんなが明日こそは大丈夫って信じて頑張れるように、このステージから明日を頑張る希望を届けたいんです。そうだよ、今回のオーディションはダメだったけど次はいい結果が出るかもしれないし。いやみのりちゃんの精神的成長が目覚ましすぎる。よし、もっともっともっと頑張るぞ。お、みのり、今朝のニュース見た？え？今朝はバタバタしちゃってたから。もしかしてはるかちゃんの？見てないけど、何かあったの？はるかちゃんがアイドル辞めるニュースじゃないこれ。アスランが解散して桐谷はるかが芸能界引退するいやー、あ、来た、自分の推しが、自分の推しの記事が出てそのまま引退になったことを思い出してゲロ吐きそうになっちゃいました。ちょっと一回昆布茶飲ませてください。来たも、自分の推しがね、まあ記事されちゃってまあ文春に取られ、まああんま言いたくないんであれですけど、まあ記事出た時に友達からめっちゃ LINE 来ました。いろんな人から来ましたねねえって、北の推し、中島の推しやばくないって来て、もう電車の中で半泣きになった苦い思い出思い出しちゃったよ。乃木坂の話はやめるんだ。そうだね、辛い過去は思い出さない方がいい。輝かしい、輝かしい姿だけを思い出そう。いや泣くよ北、こんな学校休む、帰るもん、もう帰る、もう北こんな言われたら。1年生、1年 A 組、アスランが解散、はるかちゃんが引退。だって小学校の時からずっと応援してたんでしょ。だからもう5年ぐらいは応援してたんじゃない。私がここまで頑張ってこれたのは、はるかちゃんがいてくれたからなのに。それなのに、あ、どうする。あ、でも気持ちの整理ができないよ。でもはるかちゃんは同じ学校にいるんだよね。これねえねえ、今廊下通った子、桐谷はるかに似てなかった？そうそう、似てなかった？え、じゃあ本物じゃない？なんで？ C 組に入ってくよ。え？同じクラスではなかった。桐谷さん、本当に普通科クラスへの変更でよかったの？もともと単位は取れてたんだし、単位制クラスのままでも、あ、もともとこの学校には所属はしていたけど単位制クラスだったと。あ、これ、なんか通信制みたいな感じかな。いえ、いいんです、私はもう普通の高校生なので。え、暗い明日はいいことあるよとか言いそうにない。いや大騒ぎでしょ、こんなニュースになってる人が、ね、堀越学園的な感じなんだねきっとね。え、スマップいるかな。スマップ、はい、静かに。今日からクラスの仲間が一人増えます。先生、桐谷さん自己紹介お願いね。いやこれ発狂でしょみたいな、えへへだよね。桐谷遥です。この学校には中等部から在籍していましたが、
高等部から芸能活動が忙しかったため休学していました。休学してた。でもまた学生として勉強したいと思い仕事を辞めて復学しました。よろしくお願いします。いや、さらっと言うことじゃないって。今あなた時のもうツイッターで多分トレンド一番上、桐谷遥とアスランになってる中来るってやばい。せめて1週間ぐらい置いてからなんじゃもちゃんのオフの姿そんなことないもん。なんじゃもちゃんだって裏でもなんじゃも言ってるもん。はるかちゃんが嘘。いや嘘だよね。嘘だよ。すごいすごい、本当にはるかちゃんだよ。サインもらう。いいな、うちのクラスに来てくれればよかったのに。わあすごい人、全然見えないな。でもまさかはるかちゃんがうちの生徒だったなんてびっくりだねみのり。体が真っ二つになりそう推しを前にしたオタクの反応。真っ二つ。みのり大丈夫。ごめん、気持ちの整理ができなくて。ここにいるはるかちゃんを見ちゃったら引退を受け入れることになっちゃいそうで。いや、このみのりちゃんの反応本物のファン感あるな。でもそうだよね、はるかちゃんはアイドルの前に普通の女の子で。そうそうなんです、うん、そうなんだよね。そうなの、キタたちはさ、そのアイドルの輝かしい部分を吸収させていただいてるんだけど、本当は彼女たちもどこかで日常を過ごす普通の女の子なんですよ。でもキタたちの前ではアイドルの側面しか見せなくて、だから輝かしくて、でも推しには普通のこう人としての人生も楽しく生きてもらいたくて、みのりぐちゃぐちゃだよな、感情がわかるよ。今まで私にたくさん明日を頑張る希望をくれたみのりちゃん。いや、みのりちゃんのメンタルすぎょすぎる。すごい。今までも十分はるかちゃんからいろんなものをもらったんだ。だからこれからは自分で決めた道を進むはるかちゃんが前を向いて頑張れるように心の中で応援していこう。ファンの鏡すぎでは。この子来たもこの境地へ行くまでちょっとかかったよ。1日じゃさすがに、1日ってかこのみのりちゃん多分1時間も経ってないでしょ。来たもさすがに数日かかって、推しのアイドルじゃない推しの幸せを願うこと。成人で、ほんと成人すぎる。目をそらさないで、はるかちゃんの選んだ道をちゃんと受け入れよう。しかも目の前にいるのにそんな気持ちになるってどういうこと。この子はいやすごい。そう、彼女は界隈ではメンタル勇者みのりと呼ばれています。いや、メンタル勇者すぎるよ。それで今まではるかちゃんにもらった分も私が誰かに希望を届けられるようになろう。いや、普通だったらここまでたどり着くのに3話使っていいよみのり。そんなアイドルになるためにももっともっと頑張らなくちゃ。そりゃみんなにそれはみんなに思いを思い出させる役回りになるよ。光りすぎる、この子は眩しい。圧倒的光の前に来た、消えてしまいそう。ねえねえ、はるかちゃんに一緒に帰ろうって声かけてみない？それでさ、芸能界の話とか聞いてみようよ。この学校にはメンタル教師しかいないのか？そっとしとくという選択肢はないのか？もうはるかちゃん芸能界引退したんだよ。なんか嫌なことがあって辞めたに決まってんじゃん。そんなこと聞けないよ。あ、そう、これが普通の考えです。皆さん、引退してすぐの人をね誘っちゃダメですよ。そんな芸能界のこと聞こうなんてしちゃダメ。こうなるって予想はついてたけど、どこかに落ち着ける場所はないかな。あ、屋上は。よーし、そう、練習してるよね。今日もだ、いつもは。あ、じゃ、飛ばしちゃった、ごめんね、みのり。え、はるかちゃん来るんじゃない？そうだ、今日はみくちゃんの歌にしよう。可愛くて元気出るし。何それ、メルト？あ、推しとの開口。はるかちゃん、これは。いやー、なんかこれ去年のキタに見せたいな、このストーリー。あ、アーリーさん、こんにちは。今モアちゃんのストーリー読んでます。この今のこの実りメンタルを去年のある時期のキタに見せてあげたいな。こら、
自分の話と重ねるんじゃない。おととしか、もうおととしかな、あの時の北に見せてあげたいな。邪魔しちゃったかな。いや、さっきのみのりちゃんの強メンタルセリフをはるかちゃんに録音して聞かせてあげたいよ。すごかったよ、この子ファンの鏡でしたよ。はい、1年 A 組出席番号21番、花里みのりです。えらい。趣味は振り付けの完コピ、特にはキャッチフレーズをつけることです。え、つけてキャッチフレーズ。北にも困惑だよ。緊張して、なぜかオーディションみたいなことを。あ、オーディションでキャッチフレーズがつけるのが得意ですっていつも言ってんだじゃあ、じゃあ僕にもつけてみてよって絶対言われるじゃん同じ1年生なんだね。私は桐谷遥、今日 C 組に編入してきたの。あ、意外とフレンドリー。読書できる場所を探してるんだけど、ここにいてもいい？なんかもっとはるかちゃん冷たいキャラかなって勝手に思ってしまってましたが、結構優しい、普通にフレンドリーな子なんですね。もちろんです。本物のはるかちゃんだ。顔小さい、なんだかキラキラしてる。いや、なんかみのりちゃんも同じぐらいの顔の大きさしてるよ。大丈夫大丈夫。どうしよう、これ絶対同じ空気吸っちゃってるよね人類みんな同じ空気吸ってるよ。はるかちゃん、なんだか疲れてるみたい。いや、でもこのみのりちゃんのオタク感安心するな。そうだよね、みんなに囲まれていろいろ聞かれたりとかしてきっと大変だったよね。確かに最初にはるかちゃんは普通の高校生活送りたいって言ってたから、もう本当にもう自分はアイドルとしてじゃなくて本当にもうただの女子高生として今接してくれてんだな、きっと。うるさいと本も読みづらいだろうし、今日はダンスの練習やめておいた方がいいかなこれさ、でもさ、すごくない？みのりちゃん普通さ、ファンですとか絶対言っちゃうと思うんだけどな。花里さんはここで何してたの？ダンスの練習です。ダンス部とかじゃないんですけど、私アイドルを目指してまして、はるかちゃんみたいな。言っちゃった言っちゃった、これ大丈夫？地雷じゃない？はるかどう出る？え、はっきりしなさいってば。ごめんなさいごめんなさい、怒られた。つで超ポテ、超ポジティブ、ポジティブ超ポジティブ大根ぶっちゃせ大待って、超ポジティブ大根ぶっちゃ製造機中島来た。やだ、もっと可愛いのがいいやだ来た。この前もさ、友達にさ、歩くおしゃべり永久期間だねとか言われたが、もっと可愛いキャッチフレーズが欲しい。何怒鳴り声？ごめんなさい、急に怒られた。みのりちゃん人ができてるよ、すごい。いい、ちゃんと話すまで返さないからね。ほら早く来なさいよ。何ごめんなさいごめんなさい、何誰か喧嘩してる、屋上に上がってくるみたいだけど隠れた方がいいんじゃない？せっかくはるかちゃんがゆっくりできる場所なのに。あ、給水塔の陰にいたらやり過ごせるかも。はるかちゃん、桐谷さん、こっちです。あ、えらい。ねえ、はるかちゃんって呼ばないで桐谷さん。ねえ、みのり、あんた友達になってあれ、えらいがすぎる。そのキャッチフレーズ合ってるよ、永久期間。やだ、歩く永久、おしゃべり永久期間だってよ。おー、ゆいりちゃん、あいり久しぶり。あいりちゃんじゃない、あれ、しずく？え、もう一人、ひのまり先輩と知り合いなんですか？ひのまり先輩、しずくとは仕事で何回か会ったことがあるの。あ、しずくちゃんもそう、業界の方。あ、そっか、ひのまり先輩はチアフルデースのセンターだし、歌番組でも一緒になってましたもんねこの学校マジで堀越じゃん。芸能人めっちゃいるじゃん。もう一人はキューティーの桃井愛理だよね。え、よくバラエティアイドルとして出てた。え、めちゃくちゃいるじゃんこの学校。教えて場所、来たも入るから、はい、あ、でも半年前くらいに辞めちゃったんですよね。あんなにいっぱいバラエティ番組に出てたのに。辞めたアイドルの収容所じゃんこの学校。この学校、私も単位制クラスが便利だから選んだけど、やっぱり芸能活動してる人が多いんだね。確かに女子校で単位制があるって行きやすいもんね、アイドルは。そうですね、
桐谷さん。桐谷さんって言うとさ、月曜から夜更かしの方思い出すから、早くはるかちゃん呼びになってほしい。私、はるかちゃんと普通に会話しちゃってる。偉いな、多分街中とかで見かけても話しかけないんだろうな、みのりちゃんは。同級生なんだし、敬語じゃなくていいよ。私も、みのりって呼んでいい？じゃあ私も、みのりって呼んでいい？みのり。わかりましじゃなかった。はるかちゃん。なんだこれ、夢小説か。はるかちゃんに名前を呼ばれる日が来るなんて、もしかして私明日死んじゃうんじゃ。みのり、生きてくれ。それにしてもどうしてあの二人が喧嘩してるんだろう。ほんと。しずく、私昔の後輩から聞いたのよ。いや、こっちはめちゃくちゃ喧嘩してる。でもあんたがメンバーとうまくいってないとか、移籍するとか、変な噂が立ってるってこと。え、ちょ待って、モアモアジャンプってさ、みのりちゃん以外みんな芸能人ってこと？まあ元だけど、まあ、しずくちゃんは今でも、いやもうなんか、いやみんな怪しいってか、危ういっていうか、続けるか危うい、またはやめてしまった芸能人ってこと？いや、めっちゃ美人だな、しずくちゃん。本当なの？それは。はっきりしなさいよ。中途半端な態度が一番良くないのよ。あんたがそんなだとファンだって不安になるじゃない。すごい、マネージャーすごいな、みのり。このメンバーとやってくのか、これから。自転車で海渡るのね。来たがなんで自転車で、違うよ。自転車こいで喋ってるわけじゃないよ、別に。来たは自分のおしゃべりのパワーを今こうやってってこぎながら貯めてるわけじゃないからね。自転車乗らないよ、来た。え、バンドにもこんな感じなん。いや、なんかもうソシャゲのストーリーなんかしんどいな、みんな。分かってるけど、なんだか長くなりそう。クール。仕方ない、こっちから出ていこうか。案外クール。いや、キサだったらめっちゃ見ちゃうけどな、続き。誰かいるの？いや、バレとる。島尾さん、ヒエヒエの身の能力者。青生地ちゃうわ。いや、ここにアイドル3人。桐谷遥香、あんた、この学校だったの？この、大丈夫？みのりちゃん倒れちゃわない？はるかちゃん、覇気にやられちゃうよ、こんなの。久しぶり、しずく。去年の収録以来だね。ちょっと、こっちが話してるのよ。こそこそ盗み聞きなんて、いい度胸じゃない。愛理ちゃん、結構気が強いキャラなんだな。盗み聞き？そっちが勝手に誰もいないって思って、大声で騒いでいただけじゃないですか。なあ！怖い！怖いよ！安心してください。さっき聞いたことは誰にも言いません。やめたとはいえ、それくらいの常識はありますから。いや、まあでも確かにこっちが先にいたから、はるかちゃんが正しいよね。なんて生意気だ。まったく、これだから大手のアイドルは。アイリちゃんとしずくちゃんは大手ではないのかな。まあ今聞いたこと話さないならいいけど、そっちのあんたも話さないでよ。まあ、はるかちゃんのそのアスランが圧倒的、まあハロプロ的な感じだったのかな。言いません、誰にも言いません。これ言ったらだってやばいだろ。それならもう言っていいわよ。殴られそう。私たちまだ話をしなくちゃいけないの。あのでも。何よ、まだなんかよ。後から来ておいて出て行けだなんて勝手ですね。ねえ、もう喧嘩はやめて。彼女の方が先にここでダンスの練習をしていたんですけど。もういいよ、もうみのり行こう、もう行こう。はあ、私たちのために争わないで。なんでよ。いや、アイドル目指してるんです、この子。私、そのアイドルを目指してて。そう、それで練習してるんです。アイドル？あんたが？いいじゃん、可愛いじゃん、みのり。失礼だな、アイリー。アイリーちゃん、はい、失礼だぞ。私、アイドルになることが夢なんです。強い。え、この状態でそんなこと言える？みんな言えないよ、キタだったら。すいませんって帰るよ。みのりどんだけ強い。いや、みのりのメンタルが強すぎてちょっと面白くなってきたな。このみのりちゃんが一体このモアモアジャンプで一体どんだけの
メンタル強者を見せていくのかがちょっと気になるな。秋田何、アスラン・ザラって何、アスラン・ザラって何、このコメントのアスラン・ザラ、はい皆さん解説お願いします。アスラン？ガンダム？キタはね、アスランはガンダムしかわからない。誰だって夢見る権利はあるだろう。なんかアイドルになりたいってあんた本気なの？このなんか女子高生たちのさ、この雰囲気と北のコメントと北とコメントの空気がなんかちょっと違うんだよな。はい、今はオーディションのために練習してます。アスランザラガンダムシードと、あーガンダムでした。シード見てない北ね、ガンダム00と水星しか見てない。失礼しました。アスランザラさんに、ザラさんにも失礼いたしました。オーディションってどこの？いやプロセカとガンダムシードって、ね、そう時代錯誤が甚だしい。全然違うじゃん。え大丈夫これ、愛理ちゃんあんたアイドル向いてないわよとか普通に言われそうなんだけど。次は森プロのオーディションを受けようと思ってます。森プロ超大手事務所じゃない。へえ、あそこの倍率何倍か分かってるわけ？あんたみたいな素人じゃ通ってせいぜい一次審査よ。いやでも受かるかもしれない。まず応募しないと受からないからね。宝くじもそうだけど、あひょえ買わないと当たらないから。あんた名前は？花里みのりです。中島北です。そう、今までいくつオーディション受けたことあるの？結果は50回です。応募は50回くらいして、書類審査を通ったのは3回で、書類審査で、みのりちゃん可愛いのに書類審査でまずそんな落とされてんだ。二次審査を通ったことはまだないです。それでも頑張ってんだね。はあ、すごいため息つかれる。そんなんじゃ森プロに受かるわけないでしょ。弱小事務所のアイドルすらなれるかどうか。でも頑張ります。やる気はあります。もっと働かせてください。頑張ればきっと。確かにみのりちゃんはその頑張るっていうことに焦点を置きすぎていて、なんだろうな、じゃあ次はどうやったら受かるかとかそういうところまでは言ってないのかもしれないね。とりあえずはるかちゃんのことは信じて頑張ることだけ頑張ってきたみたいなタイプなのかもしれない。いやでも可愛いんだけどな。あれは夢を買ってる。そうですね、確かに宝くじは当たるために買うっていうより夢を買ってるんですよね。正論です。あそうだ、あそうだ、ご本人様が今いらっしゃるのに。頑張る。でもみのりちゃんはね、夢を買ってるわけじゃない。あやばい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 。みのりちゃんは宝くじと違って本気でアイドルになりたいと思ってるんです。愛理さん頑張っただけでなんとかなるわけないじゃない。シュン、アイドルを目指すのはやめた方がいいわ。あんた向いてなさそうだから。あ出た。予想的中、あんたアイドル向いてないわよって言いそうな雰囲気的中しました。そんな、待って愛理ちゃん。あしずくちゃん。何よ。その子の夢を否定しないであげて。愛理ちゃんは今はお仕事をしていないけど、みんなに希望をあげるアイドルでしょ。しずくちゃん好き。単純だから愛理ちゃんにはそういうことを言ってほしくないの。しずくちゃんは愛理ちゃんのアイドル時代をよく見てたのかな。分かってるわよ。なんだこの不穏な。私向いてなくても頑張ります。いや誰かこのみのり、どうやったらみのりは落ち込むんだ。なんでさっきの愛理の言葉を聞いてみのりはそれでも頑張りますって言える。いやみのり一回ちょっと静かにした方がいい。だから頑張ったからってなんとかなるわけじゃ。微妙にドカ吐くのくさ。いやすごいさ、不穏なんですけどこのストーリー。私信じてるんです。
信じてる？アイリーの眩しすぎる。実りは今日がいい日じゃなくても明日はいい日になるかもしれない。だからみんなが明日こそは大丈夫って信じて頑張れるように。光の中の光や。この子はこのステージから明日を頑張る希望を届けたいんです。この言葉を。みのり、それは。だから合格するまで絶対絶対諦めません。ダメでも頑張って頑張って頑張り続けます。でもみのりちゃんはさ、ずっとこうやって一人で頑張ってきたんだよね。そもそもその小学校の時から一人で頑張り続けてるって時点でもうそりゃメンタル強強になるよ。え、お、え、出た。今の言葉とっても素敵だね。でしょ。誰よ。遥の言葉です。まだ他に誰かいたの？あれ、私のスマホが光ってる。はじめまして。出た。ひのみちゃん、ホログラムミク。え、ミクちゃんの映像。それに、はるかちゃん、アイリちゃん、しずくちゃんだよね。全員揃ってくれててよかった。いや、そうだよ、ミクちゃんもさ、元祖バーチャルアイドルだからみんなひれ伏せなきゃダメだよ。どういうこと？どうしてミクが話しかけてきて私たちの名前まで知ってるの？みんな神戸を垂れなさい。それは私がみんなの思いでできた世界から来たからだよ。思いでできた世界。しずくちゃん可愛いな。そう、私ね、世界のステージでりんちゃんと一緒にアイドルとしてライブしてるの。そうだね。りんちゃんはダンスがとっても上手なんだよ。私も教えてもらったりするんだ。いや、ミクも光の戦士すぎる。いや、これが勇者の光魔法なんだよ。ミクと緑の。教えてもらって。あ、そろそろライブの時間だから行かなくちゃ。じゃあ世界で待ってるね。みんな早く来てね。やばい、ミクかける緑が最強すぎる。この二人の光のパワーが強すぎる。今の新手の広告？ミクちゃんとおしゃべりできちゃうなんて。とっても不思議ね。あの、すみません。あ、何を。その今の広告のミク。あ、広告じゃないかも。とにかくミクが言ったことが私思いまして。何を思ったの？大丈夫、落ち着いて話していいのよ。優しい。え、まさか、ちょっと迷惑じゃなければなんですけど。みのりダンス教えてもらおうとしてない？もしかして。まさかね、この空気でそんなこと言わないよね、みのり。先輩たち、私の練習を見てくれませんか？いや、そうね、ミクがさ、リンちゃんにダンス教えてもらってみたいな時、あーみたいになってたもんね。すごい。みのり、あんた強すぎる。勇者だよ。いや、でも確かここまで光が突っ走ってると、勇者みのり突っ走ってたら、そりゃアイリちゃんもどうにかなりそうな気がしてくるわ。巻き込んでくスタイルね。まあでもラブライブもそうだったけどさ、やっぱりこのアイドルの、こういうアイドル作品のリーダーっていうのは、まあ天海遥もそうですけど、こうみんなを巻き込んでく、もう強い光じゃなきゃダメなんですよ、やっぱりこういう作品は。やっぱね、リーダーになる子ってやっぱり光が強いんですよね。なんで私たちがあんたの練習見なきゃいけないのよ。正論。それはそうなんですけど。すげえ、普通にすげえ。いや、すごいよ。私ダンスも歌もずっと一人で練習してて、だからわからないことがいっぱいで。笑顔なんて誰でもできるもん。やめろ。やめてよ、島村さん。笑顔です。厚かましいお願いだってことは分かってます。でも先輩たちみたいなすごいアイドルに教えてもらえたら、もっとアイドルに近づけるって思ったんです。
誰でもできる笑顔なのに輝きを見たから島村うずきはすごかったんですよ。みのりちゃんも一見、まあ、普通じゃないけど普通の女の子に見えて、こういう底抜けの光とこの練習できる継続力は素晴らしいですよ。私もっともっとアイドルに近づけるように頑張りたいんです。だからえ、手伝ってくれんのこれ。わかったわ。いいんですか。しずく？みのりちゃんだったかしら。お仕事があるからオフの日だけになっちゃうけど、それでもいい？でもなんかしずくちゃんはさっきの言葉を聞くに、アイドルはやっぱり誰かの希望であるべきみたいな気持ちを強く持ってる気がする。もちろんです。ありがとうございます。ちょっとどういうつもり？あんた自分の仕事。昔愛理ちゃん言ってたでしょ、うん、アイドルならアイドルを目指す子は絶対に放っておけないものよって。アイリ、そんなこと言ってたの？分かったわよ。私も見てあげればいいんでしょ。すげえ。ただし次のオーディションに落ちたらそこでおしまい。いい？すごいのだすごすぎるのだみのり。はい、ありがとうございます。はるかちゃんは？はるかちゃんは教えてくれるのかな。よかったね、みのり。練習見てもらえることになって。うん。はるかちゃんごめんね。結局バタバタしちゃって。そういえばあのみくちゃんの映像は何だったんだろう。そうね、新手の広告ね。そうだね。とっても不思議だった。今日はなんだか変わったことがいっぱいあったな。多分 YouTube とかニコニコ動画で動画見るときに流れるやつかもしんない。アイリッパイセンの声優はラブライブのアクアの黒沢ルビーと同じ人。あ、そっか、確かにダウンロード画面のときにいると思ったわ。アイリ先輩は、すごい。ラブライブもやっててプロセカもやってんだ。みのりはアイドルになりたいんだね。雰囲気違うから全然わかんなかった。はるかちゃんに言えるなんて変な気分。いや本当だよ。私はるかちゃんに憧れてアイドルになりたいって思ってたから。いやでもやめた今となってはどうなのそれ、うん、嬉しいのかな。いや複雑だよね。私もはるかちゃんにもらった分、そんな風に誰かに希望を届けられるアイドルになりたいの。だから先輩たちに見てもらってもっともっと頑張らなくちゃ。なんて光。そう。でもこれで無駄にじゃあはるかちゃんも教えてってならないのがすごいな。みのりちゃんはあくまではるかちゃんとは友達として一緒にいようとしてんのかな。日の森先輩、桃井先輩、今日からよろしくお願いします。始まってるレッスンがよろしくね、みのりちゃん。力になれるよう頑張るわ。しずくさんはキュアエトワール、あ、プリキュアなんだメンバー強いな。モアモアジャンプ、ストレッチは済ませてあるでしょうね。あ、言われれば確かにルビーちゃん、いやわかん、すごいな。アイリ先輩のこの気の強そうな感じめっちゃ好きだな。きた、はい、教えてもらう時間は全部練習に使いたいので。あと目がクリクリしてて可愛い。いい心がけじゃない。ところでなんであそこで桐谷遥が本読んでるわけ。本やってんの。いや気になってんじゃない遥ちゃんも。本読みつつ見てるでしょ絶対。こっち遥ちゃんはここが一番人が来なくて静かだからって言ってましたけど。いやいや、みのりちゃんが気になってんだって絶対。ダンスの練習始まったらどう考えても静かじゃないでしょ。そういえばあんた自己 PR と面接の対策はできてるの？一次審査はダンスじゃなくてそっちでしょ。書類？はい、今回は面接なのかな。次のオーディション森プロ。へえ。じゃあ自己 PR ちょっとやってみせてよ。え、アイドルを前にいけるか、みのり。はい、花里みのりです。趣味は振り付けの完コピ、特技はキャッチフレーズをつけることです。出た、キャッチフレーズ。今日は自分にキャッチフレーズをつけてきました。
夢が実って花になる花里みのりです。よろしくお願いします。あ、自分のつけるのね。なるほど、似てんね。100点満点中。どうしてですか。厳しい。京アイトワール、あ、みのりちゃんが京アイトワールなの。みのりちゃんプリキュアやってたの。そりゃ光の戦士になるよね。あんたがどういう人間なのかが全く伝わってこなかったわよ。キャッチフレーズもよくわかんないし。確かに花が咲いてじゃあどうすんねんって感じはあるかもね。自己 PR は自分の強みをもっと見せないと。私ならそうね、バラエティに強いとか、勉強になる、どんな無茶ぶりでも答えます、とかかしら。勉強になる、メモっとこ、ちょっときたもん。おしゃべり永久期間、中島 きたです。何も言われなくても永遠に喋り続けます。コメントがあっても喋り続けますし、コメントがなくても喋り続けます。いつか来たも一花咲かせて、この島に花火を咲かせます。よろしくお願いします。これ話す内容が面白いかはまた別の話ですね。花が咲いたよ。桃井先輩、いっぱいバラエティ出てましたもんね。芸人さんたちとのやりとり、すっごく面白かったです。おしゃべり永久期間を島尾さんよく表してる。まあおしゃべり永久期間は受け入れるよ。まあおしゃべり永久期間って自覚はあるからね。しかもそれ飲み会で言われたからね。来た一切お酒飲まなくて全く飲んでなかったんだけど、みんなめちゃくちゃガバガバ飲んでんのに、そう、誰よりも来たちゃん話してるから、ほんとおしゃべり永久期間だよねって。しかもそれ後輩に言われたからね。来た部活の後輩に言われたからね。それを北ちゃん先輩、本当に永遠に喋り続けますよね。おしゃべり永久期間ですごいですよね。しかもウーロン茶一杯でそれなんですから、コスパいいですよねって後輩にそんなこと言われるか普通。あ、しずくちゃんはキュアアンジュ。みんなプリキュアなんかい。それみんなプリキュアなんだ、すごいな。まあ視聴者からそう見えていたなら何よりだわ。いやでもバラエティに強い子はさ絶対必要だよ、グループには。私は何が強みなんだろう。草って言われてるし草生やされてる。そうね、今のあんたなら頑張り屋かしら。それをアピールした方がいいんじゃない。いやそうじゃない、やっぱりなんか泥水すすっても頑張ります、地獄の底から這い上がりますみのりですぐらい言った方がいいんじゃない。もう頑張り屋でもみんな頑張ってるんじゃ。一人でも頑張れるって案外誰にでもできることじゃないわ。十分あなたのアピールポイントになるわよ。いや本当日本語は、ね、難しいですよ。本当こんなキャッチフレーズ一つでおしゃべり永久期間っておしゃべり永久期間っていいのか悪いのか分からんしね。確かにオーディションに50回落ちても頑張っているところなんてすごくいいエピソードだと思うわ。いやほんとそれ、まあ、逆に50回も落ちてきたの君とは50回も受けてきて見つけてもらえなかったってところはなんか言うのはあれかもしれないけど、でもどんなにくじけても諦めません、一人でずっと頑張ってますっていうのはかなり強いですよ。確かに一人で頑張れる子は絶対どこでも頑張れるもん。ま今日はダンスの練習じゃなくて自己 PR を磨いた方が良さそうね。優しい。いい自己 PR ができるまで徹底的にやるわよ。北も一緒に考えるから。はい、泥水すすおう、一緒に泥水すすって頑張ります。中島北です。まあ根性はあるみたいね、あの子。昔の雫よりはしごきがいがあるって感じ。あ、昔しずくちゃんがやっぱアイドル目指す子はほっとけないってアイリーが言ってたじゃないみたいに言ってたけど、アイリーちゃんが昔しずくちゃんのことを見つけ出してあげたってか、こうしごいてあげてたんだね研究生時代のアイリーちゃんのこと思い出しちゃった。とっても厳しくて。あんくらい普通よ、普通。ねえ、ところでしずく、この間の話って結局、あ、喧嘩ぶちかましてた話。いやほんと愛理ちゃん面倒見がいい。まあ今日は疲れたし解散ね。
また明日。さすが桃せん。さ、桃せんべいみたいな。だから愛理ちゃんはさ、こうなんだろう、応援したいし支えてあげたいから言っちゃうってタイプだよね。うん。それじゃあまたね。厳しさが愛理ちゃんの愛だよね、きっとね。しずく、愛理ちゃん。ねえ、あれって愛理じゃない？桃井愛理。そうです、私が桃井愛理です。愛理ってあのバラエティタレントの、そうそう、あれアイドルだったっけ。バラエティ番組ばっかり見かけてたけど、どっちでもいいからさ、声かけてみようよ。うぃー、あれ、あ、言っちゃった。くぅー、お前ら緑を見習え。緑は絶対そんなこと言わない。いや、愛理ちゃんは自分がバラエティ班になったことすごい気にしてんだ。なるほどね。はあ、なるほど。味噌汁飲みます。いや、アイドルだけどさ、バラエティーになっちゃってるみたいな人ってさ、まあ、例えば有名な人だと、まあ、今はもう引退しちゃったけど、ももちとかね、ももちとかはこうそんな感じだったよね。アイドルだけどバラエティーたくさん出ててみたいな。でも来たらそのももちがね、ももちが引退した後にそのももちのアイドルしてる姿、そのライブを見て、そしたらさ、あの子めっちゃくちゃ歌うまいの。めっちゃくちゃ歌うまくて、めっちゃアイドルすごくて、めっちゃ可愛くて、あ、なんで現役の時に来たももちのアイドル姿を見て応援しなかったんだって、すっごい後悔したな。だからどんなにバラエティに出て頑張ってるアイドルの子も絶対アイドルしてんですよ。当たり前ですけど、アイドルなんで。だからもっと見とけばよかったって、すっごい後悔したなっていう思い出です。みんなもももちの歌ってる姿見てください。見かけても推しのこと考えて声かけないようにしよう。なんか声かけてほしいって人もなんか見かけるけど、たまに。てか、なんか、あ、自分のことアイドルだ、なんか乃木坂の子が、なんか、あ、自分のこと気づいてそわそわしてるなっていうのね、なんか外から見ててわかるって言ってた。だからそれだったらもう話しかけてくれてもいいみたいな。まあだから人それぞれって人それぞれだよね。まあ声かけるにしてもかけ方があるしね。あんなアイドルだっけみたいな子に話しかけられても嬉しくないもんね、きっと。応援してますとかの方がね、絶対嬉しいもんね。みんなも推しのことをよく見て話しかけるようにしましょう。かわいい。うん、完璧だね。いい表情だ。また今度撮らせてもらえたら嬉しいな。え、しずくちゃん超かわいい。はい、撮影ありがとうございました。またよろしくお願いします。美しい。次は、新曲のダンスレッスンよ。移動しましょう。いや、しずくちゃんは腕っ子なのかな、はい、いや、こんな美人だもんね。美しい。あー、チャーフルデイズシアター、ここでやってんだね。シアター持ってんの？ AKB みたいな感じだ。じゃあ今日のレッスンはここまで。お疲れ様でした。次はラジオの収録に行って、その後は…めっちゃ忙しいじゃん、しずくちゃん。なのにみのりの練習見るって言ってくれたの？聖女か。あら、タオルがないわ。更衣室に忘れちゃったのかしら。誰かいる？はっ。またしずく酒雑誌の表紙の仕事入ってる。あれ絶対にひいきされてるでしょう。ほんと顔が綺麗ってだけで得だよね。歌もダンスも私たちの方が重い。もうさあ、まあしょ、まあしょうがないけどね。またいつもまたいつもなんだ。まあでもグループ内格差ってのはどうしてもねあるよね。まあね、きっとね。嫌な予感すごいよ。ごめんなさい、ここにタオルがなかったかしら。
まあ、でも確かにさ、もう顔が美人とかもあるかもしれないけどさ、別にしずくちゃんが何も頑張ってないわけじゃないもんね。まあでもね、そうしょうがないんだよね多分ね。特になんか競争社会だろうしね。出たな、プロセカ名物ゴミボブと思って確かにプロセカに出てくるモブ悪口言いがち。あった。それじゃあ次のライブもみんなで頑張りましょうね。多分プロセカのこの主要人物たちはさ、みんないい子たちだからさ、なんかモブに全て悪い部分を吸収していただいてるのかな。これ多分モブたちがゴミなんではなくて、このプロセカの主要人物たちが光りすぎて、モブたちがその悪側面に見えすぎてしまってるという問題がある。バルさん抱かなきゃ、やめてあげてよ。追い出さないで。カイロだって世界を作ってる一人なんですから。バルさん消し消し、バルさん消し消し。よろしくお願いします。あ、練習してる PR の。いいわね、自己 PR もバッチリまとまってきたじゃない。あ、いいじゃんいいじゃん。本当ですか、ありがとうございます。そういえば書類審査用の写真は撮れた？そうか、写真もあるんだ。あ、はい、こんな感じなんですけど。あら、ナチュラルでいい感じじゃない。あ、褒めてくれた。写真はこれでいいと思うわ。確かにミナエちゃんはあんまコテコテに森よりナチュラル路線がいい気がする。素朴な可愛さ。でも実物の方を磨くことも忘れないように。写真と違いますねなんて言われたくないでしょ。ミナリちゃんはなんていうか分かる人は分かると思うんですけど、例えば乃木坂でデビューした際に秋元康が一番最初にセンターに選びそうな感じの可愛さを持ってますよね、この素朴感ね。秋元康大先生はね、大体最初のセンターは素朴な女の子添えがちなんで。あれ、君写真と違うね。北のこと言ってます確かに北は一緒ですよ。キラッキラッ。でも他の子たちはみんな可愛いんだろうな。写真も実物も。いや、みのりちゃんは可愛いよ、大丈夫だって。不安になってきちゃった。日の森先輩みたいに綺麗だったらこんなに不安にならなかったのかな。地雷やめろ。みのりみのり、今それは地雷なんだ。アイドルは見た目でなれるものじゃないわ。わあ。アイドルはハートが大事なの。ファンのためを思って頑張る心、それがアイドルにとって一番大切なものなのよ。神かこの人。いや、だってさ、同じグループの子にさ、あの子顔綺麗だからいいよねみたいなことをさ言われたばっかなのにさ、その容姿先輩みたいだったなって言われてこの返しをできるって、この人本物のアイドルやで。この人がみなりちゃんはね、クラスで一番じゃないけど、なんか、ああ、あいつ可愛いよな、実はってなるタイプの子だよね。しずくさん、すごい女神。しずく、それ。って、昔、ある人に教えてもらったのよ。いや、絶対、愛理ちゃんじゃん急に真面目な話をしちゃったわね。絶対、それ、桃井愛理じゃないですか。みのりちゃんはとってでも素敵だから自信を持ってね。はあ、好き、はい、好きです。ありがとうございます。ありがとうございます。はあ、今日も疲れた。しずくさん好きだな。お疲れ様、みのりちゃん、今日も頑張ったわね。褒めてくれるし。今日できなかったとこの確認ちゃんとやっておくように。いい？愛理ちゃんもちゃんと教えてくれるし。はい。あ、いったたたたた。え、ちょっと大丈夫？あ、ちょっぴり足ひねっちゃったみたいです。でもすぐ治ると思いますから。見せて、みのり。あ、はるかちゃん。え、はるかちゃん？よかった、腫れてはないみたい。でも湿布を貼っておいた方がいいかも。いや、みんなさ、なんかみんなアイドル辞めちゃったり活動に不安があるかもしれないけど、こうやってアイドルを目指してる
アイドルに希望を見ているみのりちゃんに気にかけてくれるってとこがやっぱりみんなやっぱ根っからアイドルなんだなって思いますよね。みのり、練習を頑張るのはすごくいいことだよ。でも無理はしないでね。はるかちゃんは無理しちゃったのかな。うん、ありがとう、はるかちゃん。はるかちゃんは無理しちゃったのかな。はるかちゃんって素敵だな。可愛いだけじゃなくて優しくってかっこよくって。そうだね。やっぱり私、はるかちゃんみたいな素敵なアイドルになりたい。そうだね。あ、あ、何？世界では？これみんな行くパターンでは？みのりちゃん？あ、まだ違った。みくちゃん？どうしてまた？驚かせちゃってごめんね。本当は世界で待ってようと思ってたんだけど、はあはあ、みんな元気がないんじゃないかなって気になっちゃって。まあまあまあ一応元気っちゃ元気？え？私は元気だけど。みのりちゃんは元気だよね。あ、元気ない。みんなで私たちのライブを見に行ってほしいの。そしたらきっと元気になれると思うから。え、見たい。ライブ？後でプレイリストも見てみて。それじゃあ世界で待ってるから。キタも見たい、ミクちゃんのライブ。ニコニコ超パーティー以来見てない生で。また消えちゃった。やっぱりこれって新手の広告なのかしら。ずいぶん凝ってるわね。世界、あのミクちゃん前も世界って言ってたわね。あるんですよ世界。あ、そういえばプレイリストを見てみてって。あれ、なんだろうこれ。アンタイトルって曲が入ってる。出た、アンタイトル。アンタイトル？無題ってこと？この曲を聴いてってことなのかな。あ、あ、スマホが光って。わあ終わりかーい。昆布茶飲みます。いや、この世界に、やっぱり世界に行くとこの話が動き出す感ありますよね。いやさあ、こう今回はさ、主人公のみのりちゃんが明るいからなんかいいかもね。まあ、つかさくんも明るかったんだけど、やっぱりつかさくんはその自分の本来の目的を思い出せてないっていうところがあって、なんかそう思い出すために何かが起こっちゃいそうだなみたいな不安がありながら読んでたんだけど、なんかみのりちゃんは何があってもなんか大丈夫そうだなっていうかそのはるかちゃん、あいりちゃん、未来、あ、未来ちゃんじゃない、しずくちゃんはなんか、いや、なんか落ち込むことが起きそうだけど、なんかみのりちゃんは大丈夫だろうみたいな勝手に安心感を抱いてしまってるな。プロジェクト未来、あ、え、でプロジェクト世界ってプロジェクト未来とかけてるの？あのミクちゃんのさ、ゲームあったよね、プロジェクト未来、 PS ビータみたいなのなかったっけ？それとかけてんのかな。まだバーチャルライブ見てないの？いやさ、なんかイベントストーリーが終わった後にいつもなんかライブ開催中って出るじゃないですか。あれ、なんかイベントってさ、なんかそのメインストーリーの続きみたいの聞いたから、その新しいイベントが来てもいつもスキップしてるんですよ。だからなんかライブとかもなんか見ない方がいいのかなと思って見てないんですよね、バーチャルライブ。でもニコニコ超パーティーでミクちゃんのライブは一応見ましたあれ、埼玉スーパーアリーナで。続きいきましょう。スマホが光っただけなのにスマホが光っただけなのになぜ僕はこんな世界に。来ましたね、ライブステージ。めっちゃライブ普通にやってますね。 あっちにもこっちにも。あっちにもこっちにも、どういうこと？あっちにもこっちにもってどうなってるの？それ以外のライブもやってる。ウェルカムライブ、あ、え、それじゃあウェルカムライブとかやってんの？ちょっとそれは見たいな
それはなんかライブ会場みたいなものがあるのは知ってる。じゃあなんかそうウェルカムライブみたいなのやったら見てみようかな今度。私たちさっきまで屋上にいたはずよね。ウェルカムライブっていつやってるんですか。何よここ夢じゃないわよね。夢じゃなかった。うおー俺らがいる。先輩たちもよかった。一人じゃなくて。それにしてもすごい数のサイリウム。これからライブが始まるのかな。ミクちゃんとリンちゃんのライブじゃない。そうだよミノリちゃん。ミクちゃんもうすぐ大変だよ。リンちゃん、みんな来てくれたんだね。私たち待ってたんだよ。ファンサが激しい。リンちゃん、リンちゃんもっていうか私今リンちゃんと握手してる。あ、抱きついてるのかと思って握手だった。一体どういうこと。ミクもリンもバーチャルシンガーのはずなのにどうして会話できるし触れるの。それが世界なんですよ。それはね、ここがみんなの思いでできた世界だからだよ。思いでできた世界。うん、4人のアイドルへの思いでできた世界。なるほど。じゃあみのりちゃん以外の3人は今アイドルへの思いが揺らいでしまってるってことですかね。私たちはここでみんなが本当の思いを見つけられるようお手伝いするためにいるの。その世界行きたいよ。キタもその世界行きたい。ワンヌその世界も良かったけど、ここの世界めっちゃ楽しそう。ずっとライブしてんのかな。そう、ここでは本当の思いを見つけられたらその思いから歌が生まれるんだ。あ、そうだ、モアちゃんの曲何なんだろう。どれだろう。みんなはまだ本当の思いを見つけられてないみたいだね。思いが歌に？どういうこと？詳しい説明は後。まずは私たちのライブを見てほしいな。見たい見たい。来たも見たい来たも見たい。さよならメモリーズ、さよならメモリーズ。あの埼玉スーパーアリーナでさよならメモリーズを見たとき来ためっちゃ泣きました。ん？みんなが元気になれるようにとっておきのライブを考えたんだよ。見ててね。小林幸子さんも出演されてましたね、あの時は。つまり今からミクちゃんたちのライブを見られるってこと。ずるい。みのりちょっと顔貸して。え、怖い。何？殴られる。あ、痛いか。確かめ。面貸せや。なんでほっぺたつねるんですか。だって夢でも見てるのかもって思うでしょ。いや思う。自分のほっぺたでやればいいのに。見て、始まるみたいよ。みんな、こんにちは。ミクです。キタです。リンだよ。今日は、私たちのライブに来てくれてありがとう。キタの配信に来てくれてありがとう。みんなに楽しんでもらえるように、精一杯歌うね。それではこの曲から、聴いてください。ラスボスですか。そう、小林幸子大先生が歌ってらっしゃいました。埼玉スーパーアリーナで。キタの目の前をね、通ったんですよ、小林幸子大先生。ハッピーシンセサイズ君の胸の奥まで届くようなメロディー奏でるよじゃん。ハッピーシンセサイズじゃないですか。歌って歌って歌ってくれるの。これ歌ってくれる。シマサバライブ開催してしまった。これ流れる。流れないんかい。笑い話だね今となれば。ちゃんちゃんものすべて輝いて見えた。あの日が綺麗にあんなあんねんねんよ。今ファンサしてくれたよ。え、ファンサウィンク。あんたよくこんなわけわからない状況で楽しめるわね。いやでもライブ始まったら無条件で楽しいじゃん。みんなも一緒に一緒に。ハッピーせいぜいさいぜ君の胸の奥まで届くようなメロディー奏でるよ。つまらない建前や嫌なこと全部消してあげるから。この音で楽しくてキラキラしてていいな。
私もいつかこんな風にライブしたいな。わかる。ライブってさ、いいよね。コロナでさ、声出しできなくなっちゃったけど、やっぱね、声出しありのね、ライブめっちゃ楽しい。またなんかコロナの前ぐらいまで戻ってほしいな。うん、絶対やる。アイドルになってあんなライブをやるんだ。やっぱさ、このステージでスポットライト浴びるっての憧れるよね。映画で本当にラスボスやってた。え、小林幸子大先生、映画でラスボスやってたの？それ知らない。きた、いくよー、せーの。なになに、せーの。二人とも、あ、一緒にやってるね。息がぴったり。きっとお互いのことをとても信頼しているのね。ハッピーシンセサイズ、君の胸の奥まで届くようなメロディー奏でるよ絶対歌うやつ。そうね、私もこんなステージやってみたかったな。アイリー、サイリウムですよ。フランスパンじゃん。フランスパン工房じゃない。フランスパン工房これ今フランスパン工房の CM に出てる美和さんのモノマネしました。フランスパン工房。アイリちゃん、アイリちゃんはさ、やっぱバラエティばっかり、そういうライブがあんまできなかったのかな。次の曲はみんなも分かってるよね。分かんない、分かんない。何、ハッピーシンセサイズの次は何。え、わあ、すごい、ペンライトの色が全部青に。そんな曲あるの。はるかちゃんがソロ曲を歌うときは青色だったな私もライブでいっぱいペンライトを振ったな。いやさ、このサイリウムが一色で埋まる瞬間のあの美しさすごいですよね。きた、あのラブライブ好きだったんでラブライブで例えちゃうんですけど、やっぱりあのスノーハレーションの時にぜひね、ライブ映像を皆さん見る機会があったら見てほしいんですけど、スノーハレーションの最後のそのラスサビのねとこでサイリウムオレンジにみんなするんですよ。でこれってやってくださいって言われたわけじゃなくて、自然と一番最初のライブ、最初だとか2回目だからライブの時に誰かがやって、でそっから広まって最終的には東京ドームで、すいません、ラブライブのことを思い出したら涙がオレンジ一色になる演出があって、その中で歌う新田恵美がとっても綺麗なんです。失礼しました、声優さんの名前出してしまいました、すいませんあ、でももうこの景色は見られないんだ。わかる、はるかちゃんはやめちゃったから。わかる、ラブライブのラスミューズのファイナルライブ死ぬほど泣いた。海みたいに見えるんだよ。え、海みたい。ステージの上から見るとみんなが青くしてくれたペンライトが海みたいに見えるの。これすっごいいいシーンじゃないですか。このサイリウムの色が染まった瞬間って確かにすごい綺麗なんですけど、その綺麗な様子を見れるのってアイドルの子だけなんですよね。で例えばそのスノーハーレの時だとそれが見えるのって、その歌ってる、まあ、高坂ほのかちゃんにしか見えないんです。他の子はね、横向いてたりとか、なんか耳パッてやって下向いてたりするんで、それがねすごい嬉しいって新田恵美さん話してて、だからこのサイリウムに染まる景色って本当にアイドルの人にとっては特別な景色で、こういう演出きた好きです海は私ですか。あ、そうだ、青は海ちゃんでしたねこの青は海ちゃんですね、確かに。そしてその海は違う海です。青い光と一緒にみんなの嬉しそうな顔が見えてすごく綺麗だった。このアイドルのその時ステージに立ってる子からしか見えないこの感情ってすごい素敵ですよね。もう見られないけど。ああ、はるかちゃん、はるかちゃん、ああ、私たちのライブどうだった？よかった。元気になれたかな？なれた。うん、最高のライブだったよ。私また明日から頑張れそう。よかった。
あれ？でもなんでみんな青いペンライトなのかな。ミクちゃんとリンちゃんなら緑と黄色なのかなって思ってたけど。確かに、そっか、ミクちゃんって青じゃなくて緑か。いや、アイドルしか見えない景色、いや見せてあげたい。もう一回、なんかまだちょっと未練ありそうだよね。なんか思い残してそうな雰囲気あるよね。はるかちゃんも、てかアイリちゃんもそんな感じするよね。それはね、思いがこの世界で形になってるからだよ。じゃあみのりちゃんがペンライトを振ってた思い出か、それともはるかちゃんの思い出。思いが形に。ミク、リン、あ、嬉しそう。ライブを見せてくれてありがとう。とても素敵だった。でもそろそろ帰らせてくれる。はあ、もう自分が見ることのない景色だからかな。え、なるほど。お茶飲みます。もうずっと顔斜めになっちゃってる。はーってもう自分が見れない景色で、だけどまだどっか思いを残してるから、はるかちゃんはもしかしたら見れてるのか辛いのかもしれない。アイドルたちの格闘。いや、アイドルシナリオきついな。なんか好きだからこそきつい。もう帰っちゃうの？うん、帰って明日の予習をしなきゃいけないし。はるかちゃんはもうアイドルじゃない学生としての自分を見てるってことですよね、これ。しまうさ、タオルいる？大丈夫、あのティッシュ、今聞こえるこのティッシュの音、ティッシュあるから大丈夫ティッシュあるから大丈夫。はるかちゃん、みのりちゃんが今日がね、ダメでも明日頑張ればっていう気持ちだけど、その明日はもうはるかちゃんにとってはアイドルの自分じゃなくて、もう学生として普通に過ごす自分になっちゃってるんですよね、きっと。これはそっか。それならアンタイトルの再生を止めれば元いた世界に戻れるよ。だからはるかちゃんも帰って学校のことを考えている。教えたら帰っちゃうよ永久隔離するつもりか。いいんだよりんちゃん、ライブを見た後はみんなお家に帰るでしょ。帰る。あの一人で電車に乗ってる時ほどなんかちょっと悲しい時間ない。あ、まだ浸ってたいってなる。それはそうだけど、最初の方はまだライブ T シャツを着てる人が一緒に乗ってるけど、だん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 消えて一人になってく感じ、すごい辛い。ありがとうミク、リン、今日は久しぶりに楽しかった。でも楽しかったならよかった。それじゃ。はるかちゃん、はるかちゃん、え、アンタイトルを再生すればいつでもここに来られるよ。だからいつでも会いに来てね。優しい、ミクちゃん優しい。さよなら。私ももう帰るわ。え、桃井先輩も？ミクたちが言った通りよ、ライブが終わったから帰るだけ。そんな顔と声してない。そうね、私も戻らなくちゃ。なんかみんな自分の見るべきというか見てた景色を知ってるからこそ辛いのかな。ミクちゃん、リンちゃん、とても素敵なライブを見せてくれてありがとう。みのりちゃん、また学校でね。いや、みんな浮かない顔じゃん。あー、帰っちゃうの。あ、桃井先輩、日の森先輩、みんなどうしたんだろう。あんなに素敵なライブだったのに。まあ、みのりちゃんにとってはそのライブ風景ってまだ憧れの景色なんですけど、みんなにとっては自分の現実というか立ち位置を思い出させる景色なのかもしれないですね。なんでみんな少し寂しそうな顔してたんだろう。うん、大丈夫だよみのりちゃん、みんなきっと少しだけアイドルへの思いを思い出してたんじゃないかな。え、ねえみのりちゃん、この世界はみのりちゃんたちに本当の思いを見つけてもらうためにあるんだ。だからもし自分の思いや
誰かの思いが見つけられなくて苦しくなったりしたら、いつでも世界に来てね。なるほど。本当の思いって、そうだ、私も今日できなかったところ家で練習しなくちゃ。ちゃんとみなりちゃんも明日を見てるね。ごめんね、みくちゃん、りんちゃん、私もそろそろ帰らなくちゃ。来たらったらもう帰らないでずっとこの世界にいる。大丈夫だよ、みのりちゃん。また元気になりたいときはいつでも遊びに来てね。私たちはいつだってとっておきのライブを見せるから。うん、アイドルだ。元気をお届けしちゃうよ。うん、今日は本当にありがとう。また来るね、みくちゃん、りんちゃん。また来るね、バイバーイ。いや、この世界に引き込まれたい、ほんとそれ。もうずっとライブ見てサイリウム振ってライブの世界の永久期間となる。私の時間を、あ、アイドルを返してよ。誰、同じアイドルの子。私にアイドルをやる資格なんてない。同じグループの子かな。あとで天使のクローバーかカラーオブドロップスの MV 見てみるといいかも。え、見ます見ます。昨日のすごくいいライブだったな。見て、もっと解釈を深めたいこの子たちへの。あ、アイリちゃん、おはよう。昨日はすごく不思議だったね。おはよう、しずく。そうね、世界って場所もミクたちのことも一体どうなってんのかしらね。曲を再生したら別の場所に行っちゃうなんて。まあ、それはそう、かなり怪しい。怪しい怪しいって言うんじゃない。アイリちゃんは楽しかったんじゃない。え、ライブを見てる時のアイリちゃん、目がキラキラしてたから。それだってアイドルしてる子たちはみんなあんなライブ、ミクちゃんのライブ見たらキラキラしちゃうよ。そんなこと。ねえアイリちゃん、アイリちゃんは本当はまだ。確かにアイリちゃんってなんでアイドルを辞めてしまったんだろう。やっぱりバラエティばっかやってるのがなんか理想のアイドルじゃないって思ったりしたのかな。なんかその自分がバラエティにずっと出てたこと気にしてるっぽかったもんね。やりたいって気持ちだけでどうにかなるわけないじゃない。しずくだって知ってるでしょ、私がどうしてアイドルを辞めたのか。知ってるんだ。アイディ、バラエティ番組のオファーが来たわ。しかもゴールデン。え、本当？たまたまライブを見た曲のお偉いさんが気に入ってくれたのよ。トークが上手くて面白い子がいるって。ついに私に月が回ってきたわね。精一杯頑張らなくっちゃ。ああ、チャンスをもらって必死で頑張ったわ。トークも漫才だって勉強して。漫才も？漫才も勉強したの、愛理ちゃん。それが受け入れられてみんなに喜んでもらえた時はとっても嬉しかったわ。ああ。でも愛理、またバラエティの仕事が入ったわ。今回はドッキリの企画で収録は来週の土曜日よ。え、でもその日ってミニライブの日じゃ。あ、でも今回は他のメンバーに行ってもらおうと思ってるの。メンバー変更はホームページで告知しましょう。なるほど、そっちが優先になっちゃったんだ。でも知名度を上げていけばグループ全体の集客にもつながるの。今までアイリーを知らなかった人たちにもライブを見てもらえるのよ。そうよね、分かったわ。そうと決まれば精一杯頑張るだけ。そうよね。なるほど。私が注目されるようになればグループの活動の幅も広がるし、もっとたくさんの人にライブを見てもらえるものね。まあ、それで結果としてアイドルとしてやりたかったことができなくなっちゃってるって感じかな。楽しみにしてくれるファンをがっかりさせるのはすごく申し訳ないけど、
アイドルとしてもらった仕事は全力でやらなくっちゃ。なるほどね。あゆさん、こんしまじま、今モアジャンのストーリー読んでます。そして苦しい気持ちになってます。そういうやつは大抵ライブ見てない。確かにね。まあでもバラエティで知ってもらった中の、その100人見てくれた中の1人でもライブにも興味持ってくれれば、多分同じぐらいの気持ちでやってるんじゃないかな。それでもいいから、もう知名度をとにかく上げたいっていう思いが、え、待って、聞きたくなかった言葉、それは北も聞きたくないね。多分聞きたくない言葉は北も聞きたくないです。はあ、もう疲れてるじゃん。仕事が増えるのは嬉しいけど、最近全然ライブできてないな。ファン見も出られないし。いやー、それはね、目的と手段がみたいなやつですよね。あ、マネージャー、次のスケジュール聞かなくっちゃ。不穏。はい、そうですね。やはりアイリーはバラエティタレントとして売り出していきましょう。いや、聞きたくない。正直アイドルとしては、これなんて読むの、人並み、住人並み、飛び人並み、これ何、これ初めて聞いたこの言葉。もう人並みってことだよね。なんかそこそこみたいな。これからそちらの仕事は減らして。え、ちょっと待って、それってどういうことなの。住人並みでいいんだ。住人並みって言葉あるの、初めて知った。抗議したけどダメだった。事務所は一番人気が出る形でプロデュースした方がいい。業界で生き残るためにはこうした方がいいの一点張りね。まあそうだよね。だってアイドルとしてライブ出るよりもバラエティに出た方が知名度が上がって稼げるなら、そりゃそっちがいいって言うよね。プロダクションにはビジネスだから、まあそう、プロダクションはさ、ビジネスだからさ、そういう、もちろん気持ちも尊重した方がいいみたいなとこあるけど、でもやっぱり結局利益につながる方おすすめしちゃうよね。アイドルとしては普通か。難しいね、これはね。でも愛理ちゃんはアイドルやりたかったんだもんね。納得がいかなくて移籍もしたわ。移籍もけど、次の事務所も最初はうまいこと言ってすぐに手のひら返し。結局私は業界にもアイドルだって思われてなかった。そこまでバラエティに強いってのもすごいな。でもそれに私を見てくれる人たちも。そんなことないわ、アイリちゃんは立派なアイドルよ。みんなに希望をくれる、誰より素敵な。やめて、しずく、私だって本当は分かってるの。私はしずくちゃんは本当に愛理ちゃんのファンなんだろうな。そのバラエティに出てる愛理ちゃんもきっと好きなんだろうし、でもアイドルとしてステージに立ってる愛理ちゃんもきっとすごい好きで、だから、あー難しいな。そう、バラエティアイドルもアイドルなんだよね。どこに、アイドルって言葉には間違いないんだけど、愛理ちゃんの夢見たアイドルとは違ったんだよね、きっとね。でも、やめてよ。雫に何がわかるのよ。花があって才能があって。それは言ってはいけない。顔も普通で必死に頑張っても認められない、私の何がわかるっていうのよ。最初から生まれ持ってるものだけでみんなからアイドルだって認められるくせに。ああ、それはグループのことを一緒だよ、言ってること。あ、でもそうだよね、愛理ちゃんも言っちゃダメだってことは分かってるんだよね。きっと愛理ちゃんは昔からしずくちゃんをさ、しごいてきたとか言ってるから、きっとしずくちゃんが顔だけの子じゃないっていうのは分かってるんだけど、やっぱりつい自分にないものを求めてしまうんだよね、きっとね。愛理ちゃん、あごめん、今一番言っちゃダメだよ。あーあーあー、しずく、待って待って、バラエティじゃなくて歌もできてたら
よかった、そうだね、バラエティ一辺倒じゃなければね、せめてライブもちゃんとできてればね、まあ、それほどバラエティの才能がすごかったんだろうね、愛理ちゃんは。あー、愛理ちゃんまで。あー、見つけたわ、あんたね。今回のオーディションでグランプリ取った日の森しずくってのは過去の話か。私は桃井愛理、あんたのライバルだから覚えておきなさい。せいぜい寝首かかれないようにって。ちょっとあんた、なんで泣きそうな顔してんのよ。あ、そのとても怖くって、私いつの間にか友達に応募書類を出されてたことがきっかけでオーディションに出ることになったの。ありますね、親が勝手に出してたとか、よくあるやつだ。そうしたら私グランプリをもらえてしまって、その上期待をかけてもらって、でもしずくちゃんはじゃあ最初からアイドルになりたいと思ってなったわけではなくて、たまたまアイドルになっちゃった。まあでも今はもちろん頑張ってるんだけど、きっかけは本当にたまたまみたいな感じなのか。ダンスも歌も他の子たちみたいに経験がないから、私みんなの足を引っ張ってしまうかもしれない。すごい美人って聞いてたから、どんな高飛車かと思ったら、あが来たの推しのことを思い出してしまう。そういうエピソード、ちゃんとしなさい。アイドルになった以上弱気になっちゃダメよ。でもいい、アイドルはファンに希望をあげられる存在なの。希望？そう、私たちが頑張ることでファンのみんなに明日も頑張ろうって思ってもらえるのよ。桃仙だからアイドルはハートが大事。見た目とか才能とかじゃなくて、みんなに希望をあげようって前向きなハートがなくちゃダメ。どんなに不安でも辛くても前を向くの。鏡やアイドルの。ほらタオル、顔拭きなさいよ。せっかく綺麗な顔してるんだから笑わなくっちゃ。しずくちゃんにとっての希望が桃仙だったんだな。愛理ちゃんがしずくちゃんにとっての希望だったんだな。一緒にアイドル頑張りましょうね。負けないわよしずく。うん、ありがとう愛理ちゃん。めっちゃいい話じゃん。愛理ちゃんの言葉があったからずっと頑張ってこれた。でも、ね、本人に言われちゃな。またしずくだけ雑誌の表紙仕事入ってる、あれ絶対ひいきにされてるでしょ。ほんと顔が綺麗ってだけで得だよね。歌もダンスも私たちの方が上手いのに。みんな変わって愛理ちゃんも変わっちゃって。なるほど。私はもうそれ、ね、結局しずくちゃんに最初に希望を与えてくれた愛理ちゃんも今は引退して業界にはいないんだもんね。みのりより。あ、今すごいみのりちゃんの顔見て安心したよ。きた、うん、ここ難しいな。あれ、もうこんな時間？結局今日は誰も来なかったの？メッセージも読んでもらえてないみたいだし。みんなの気持ちが落ち込んでるんです。あ、誰？あー、はるかちゃん。はるかちゃん来てくれたんだね。よかった。二人の歌うロミオとシンデレラの MV は最高。いや、それもうその言葉だけで最高じゃん。二人の歌うロミオとシンデレラってだけでもう確定やん。神確定なのだ。それは先輩たちは、それが今日は桃井先輩も日の森先輩も来てないんだ。喧嘩してしまいました。そう、でもちょうどよかったかな。なんで？ねえみのり、私、明日から別の場所で読書しよう。やだやだ。ダンスの練習しているそばだと今更本に集中できなくて。今更。え、でもそうだよね、はるかちゃん静かな場所を探してただけだもんね。
むしろ今までありがとう。はるかちゃん、私のことを見守ってくれてたでしょ。みのり、なんでとか言わないんだな。絶対世界が原因じゃん。あの世界がきっかけじゃないかきっかけじゃないか。はるかちゃんがそばにいてくれたおかげでもっと頑張ろうって思えたよいや、そう、見てるの辛いんだろうな、このひったむきなみのりちゃんの。でもこの後に及んでみのりはまだひたむき、すごい。時間があったらたまには一緒に帰ろう。優しい。そうなんでね、応援はしたいんだよね、はるかちゃんもね。うん。いや、みのりの光は眩しすぎる。それじゃ。そっか、一人になっちゃったね、みのりちゃん。私オーディション頑張るね。それで絶対はるかちゃんみたいなアイドルになる。みのりー、見てくれた人たちに明日を頑張る希望をあげられるような、そんなアイドルに頑張ってね。いや、今のはるかちゃんのなんかもう、あー、表情、いや、この光は辛いよ。素敵なものじゃない。いや、これはるかちゃんもなんかあるな。アイドルはそんな素敵なものじゃないの。いや、もう素敵なものじゃなかったらみのりちゃんは多分こんな頑張れてないよ。あまりの辛さに、なんかもう早くみんなが仲直りしてほしさにすぐ進めちゃいました。しずく、ずっとメッセージ読んでない。電話も出ないし。北も見てるのが辛いです。そうよね、私最低なこと言っちゃったんだから。早く解決して。アイドルどころか友達失格じゃない。まだ間に合います。メッセージ、もしかしてしずく。桃井先輩。あ、みのりちゃん、今日忙しいですか。また時間ができたら練習を見てもらえると嬉しいです。みのり、そうよ、みのりの特訓の続きを見てあげないと。いや、辛い。いや、なんか相談して。いや、でもみのりちゃんは圧倒的光すぎるからな。なんか相談するのも申し訳ないってか。でもアイドルとして必要とされなかった私がみのりに教えて、うん、そうだよね、本当にいいの。自信持てないよね。あ、やっほー、出たー、会いに来たよー。な、なに今の声、誰。じゃんじゃーん、りんちゃん。うわー、アイドル、りんちゃん参上。え、なんで私のスマホにりんが。それはもちろんアイドルだからだよ。アイドルってすげー。アイドルなら落ち込んでる子に元気出してほしいって思っちゃうよね。会いに行きたくなっちゃうよね。なるなる。それもそうかもしれないけど、それに愛理ちゃんは本当はアイドルが大好きでしょ。率直、光が強いほど影は濃くなる。そう、光と影との関係はね、すごいすごいですよね。きた漫画のシチュエーション、好きなシチュエーションランキング第1位がお前は俺の光だなんですよね。以後よろしくお願いします。アイドルとしてなおさらほっとけないよ。おそらくしずくちゃんにとっては愛理ちゃんが光なんですでも愛理ちゃんは自分が光だとは今思えない状況になってる。どうなるのか北は今とても気になっています。あ、昔愛理ちゃん言ってたでしょ。アイドルならアイドルを目指す子は絶対に放っておけないものよって私はあのね、誰でもしょんぼりしちゃうことはあると思うの。だからそんな時はりんちゃん、私の歌を聴いてほしいな。りんちゃん、私たちが前向いて頑張ろうって気持ち絶対に届けちゃうんだから。りんちゃん前を向いて。りんちゃんな、りんちゃんな、りんちゃん、りんちゃん、りんちゃんな、りんちゃんな。あ、すいません、りんちゃんへの思いが高ぶってしまいましたありがとう、りん。ワン、ツー、スリー、フォー。うん、今の感じ
やっぱり救ってくれるのはアイドルなんですよ、みんな。アイドルが救ってくれるんだ、いつだって希望なんだよ、アイドルが。アイリちゃん、来てくれたんですね、よかった。前できなかったところ完璧に踊れるようになったんです、見てもらえませんか。そしてここにも圧倒的光がいる。みのりって本当頑張りやね。え桃井先輩大丈夫ですか、調子が悪いなら今日はもう。気遣うこともできる。ねえみのり、今からちょっと変なこと言うわね。何？アイドルって楽しいだけじゃないの。アイリちゃん、え？デビューして有名になっても思うようにいかないことがたくさんあるの。そうだね。いろんな人の間でやりたいことがどんどんできなくなっていって。そうだったね。それでもみのりはアイドルになりたい？なりたいです。みのり、私はアイドルになりたいです。桃井先輩に昔どんなことがあったのか私には分かりません。それにこの先どんな辛いことがあるのか全然想像もつかないです。そうだよね。でも自分で決めた道だから何があっても後悔しません。みのりちゃん、自分で決めたそうよね、誰が何て言ってもそれでいいのよね。私がアイドルでいたいんだから。そうだ、だから自分が思うアイドルができなくてやめちゃったことも自分で決めたことならそれは間違いじゃないと思うし、でもだからってもう一回愛理ちゃんがアイドルやりたいって言ってもそれは間違いじゃないと思うし、てか間違いを一個もしないなんて人いないと思うし、だから彼女たちが思う夢を追ってほしいです。キタは桃井先輩、愛理ちゃんの思う道を進んでほしいです私の方が元気づけられちゃったわ。私ね、前の事務所でバラエティタレントとして売り出した方がいいって言われてたの。その方針に反発して事務所を変えても同じことを言われたわ。アイドルとして活動するよりこっちの方がずっと長く芸能界で働けるって。そうだね。でも私はアイドルでいたかったの。ステージの上からみんなに希望を届けたかった。そうだね。なのに業界からアイドルとして必要とされなくなってずっとずっと苦しかった。でもみのりを見てて気がついたわ。私がアイドルになりたいからなる、それでいいんだって。みのりの光が愛理ちゃんを救った。事務所のこととかこれからの仕事のこととかまだどうすればいいのかわからないけど、いやそう、まずやりたいって思うことが大事ですよ。それでも私は希望を届けられるアイドルになりたい。アイリーちゃん、だからみのり、今日から私も一緒に練習するわ。もう一度ゼロから今度は同じ夢を追いかける仲間としてね。やり直せるよ、もう一回頑張ろうな、守りたいこの笑顔。桃井先輩、さあアイドルを目指す者同士一緒に頑張りましょう。いい？絶対負けないわよ。愛理ちゃんはさ、しずくちゃんの時もそうだったけどさ、なんか先輩後輩とかこう芸歴とか関係なくなんか一緒に頑張ろうって言ってくれるのがいいよね。なんかだってみのりちゃんはまだアイドルでもない、まあ今も愛ちゃんはさ、もう今は、まあ、芸能界的には肩書きがないけど、でもそういう本当にまだ夢を追いかけるだけのみのりちゃんにもこうやって一緒に頑張ろうって言える強さがやっぱり愛理ちゃんのアイドルとしての強さですよね。はい、よろしくお願いします。あ、そしてしずくちゃん、しずくどうしたの？待って待って、不穏じゃない？やめるとか言わない、やめるとか言い出しそうじゃない？急に呼び出すなんて珍しいわね。
はい、大事な話があるんです。引退？いやー待って、絶対やめるって言い出すじゃんこれ。ねえ、絶対もう私アイドルやめますって言おうとしてなかった？今言おうとしてたじゃん。いや、引退って書いてある。あー、引退。もう一話だけやらせてください。12時過ぎちゃうけど、ちょっと時間長くなっちゃうけど、もう一話だけやらせて。だってもう引退って書いてあるんだもん。君このままじゃ来たら寝れない。このあと10話だけやらせて。じゃあ今日はここまで。引退って書いてありましたよ。ありがとうございます。これも桃井先輩と日の森先輩のおかげです。ねえみのり、最近雫に会ったりしてない？仕事が忙しいみたいで学校でも見かけなくて。あ、まあ、練習にもやっぱ来てないんだ。あ、今日のお昼に来たみたいですよ。あ、学校にもか。日の森先輩ファンのお友達が見かけたって。学校にもあんま来れてない。え、それ本当？はい。どうしたんですか桃井先輩。私この前雫にひどいこと言っちゃったの。喧嘩しちゃったね。雫は私のこと心配してくれたのに、私は雫に生まれ持ってるものだけでアイドルだって認められるくせになんて言っちゃって、うん、だから雫に謝りたくって。そうだね。どうしてそんなこと言っちゃったんですか？どうしてそんなこと言っちゃったんですか？みなりそういうことは言えんじゃん。みなりたまに空気読めてないから、あんた。なんかちいかわ感あるな、みのり。どうしてそんなこと言っちゃったの？きっと本当は羨ましかったんだと思うわ。あ、それにちゃんと答える。アイリちゃん優しいな。私としずくは事務所の同期なんだけど、しずくは昔から私にないものをたくさん持ってたの。まあ、アイドルになる気がなくてなったって時点でね。初めてしずくに会った時なんてびっくりしちゃったわ。もちろんすごく綺麗っていうのもあるけど、キラキラしてるっていうか、自然と目で追っちゃって、これが天性のアイドルなのねって圧倒されたわ。もちろん絶対負けないって思ったけどね。まあ、どうしてもあるように見た目が、まあからさまに綺麗な人ってやっぱりいるもんね。それからデビューまで一緒に練習して頑張ってきた。辛いこともあったけど励まし合って乗り越えて。でも私はアイドル扱いされなくなっていくのに、雫はどんどん先に進んでいって、うん、私も雫みたいだったら。いや、しょうがないよそれは。本当最悪よね。近くにいるからこそやっぱり雫ちゃんの良さが分かっちゃうんだよね。これでさ、雫ちゃんが性格悪かったりとかさ、なんか嫌なやつみたいな感じだったらあれだけどさ、本当にしずくちゃんは頑張れる子でさ、もちろん見た目も綺麗だけど頑張れる子でさ、だからこそこう悔しいって気持ちが出ちゃうんですよね、きっとね。桃井先輩、じゃあちゃんと謝りに行きましょう。今から一緒に日の森先輩に会いに行きませんか？いいぞみのり。そうだ、みのりの光を見せろ。ええ、ありがとうみのり。じゃあ、そうだね、教室に。何？なんだろう、ニュースアプリの通知が、うん、絶対引退記事です、これ。あ、桃井先輩、大変です。これん？これ、引退だろ、引退記事だろ、絶対。日直お疲れ様、桐谷さん。うん、それじゃあまた明日。しずく早い。あ、すごい、すごい早い横ステップ。桃井先輩、どうしてあんなに走って。はるかちゃん、みのりまでそんなに慌ててどうしたの？それがさっきこれがニュースアプリの速報で流れてて。え、でも速報で流れるぐらいやっぱりしずくちゃんって人気アイドルなんだよね、きっとね。人気グループチャーフデイズのセンターとして活躍していた日の森しずくが同グループを脱退、事務所も退所し、もう退所済み、済み、退所するじゃなくてもう退所した。卒業コンサートやってよせめてってファンだったら叫んでる。
キタがしずくちゃん推しだったら泣いて寝込む。せめて卒業コンサートをやってください。アイリちゃん、あ、学校来てたの？やっぱりチアフルデイズを脱退するって噂は本当だったのね。でもどうして？まあ悲しいことに、多分アイリちゃんの言葉が背中を押してしまったとかきっかけになってしまったんだろうな。なんで黙るのよ、ちゃんと話してよ。しずく、日の森先輩、あの、本当に辞めちゃったんですか？もう少し伏せておいてもらえるはずだったんだけど。いや、もう脱退済みなんでしょ、しょうがない、出ちゃうよそれは。本当なのね。どうして、どうしてよ。しずくがアイドルを辞める理由なんてどこにもないじゃない。しずくは羨ましいくらいアイドルじゃない。花があって、立ってるだけで存在感があって、みんなが振り返るくらい綺麗で、それが辛いんじゃない。どうしてアイリちゃんまでそんなこと言うの。そうだよね。え、アイリちゃんが教えてくれたんじゃない。大事なのはハートだって。みんなしずくちゃんの見た目だけ見てハートを見てくれてなかったのかな。ファンに希望をあげるために頑張るのがアイドルだって。あ、すみません、音量ボタン間違えて押しちゃいました。だから私はずっとそんなアイドルになろうと思って頑張ってきた。なのに、なのにどうしてみんな私の見た目や生まれ持ったもののことばかり言って責めるの。でもこれはさ、愛理ちゃんもでも一緒だよね。しずくちゃんはその生まれ持った見た目やそういうとこばっか見られるのが嫌だったって言ってて、愛理ちゃんもそのまあバラエティっていう才能を一つを見られたのがすごい嫌だったって言ってるから、なんか二人は同じなんですよね多分。悩んでることって内容がちょっと違うだけで。もしかして私のせいなの？私がしずくにあんなこと言ったから、まあ、せいまではいかないけどきっかけにはなってしまったよね。それはでもやめることはずっと考えていたの。みんなとうまくいかなくなってからずっと。みんなってチアフルデイズのメンバーのこと？メンバーが人気のある雫を妬んでいたって噂は本当だったの？めっちゃ陰口叩かれてましたこの子。初めは違ったわ。みんなで競い合って頑張れて楽しかったの。でも私がセンターになってからは新曲のセンター選抜もどこか形だけになっていって、頑張っても頑張っても私の仕事だけが増えて、みんなはだんだん冷たくなっていって。まあ辛いよね。多分そのメンバーの子たちも頑張ってるんだけどさ。そうだったの。グループ内格差ってのはね、難しい問題ですよね。みんなとうまくやっていけるように頑張ったけど、でもそれももう限界で、もうアイドルが好きなのかもわからなくなっちゃったの。アイリちゃんと一緒だよ。だから私のせいだ。いや、そんなこと言わないで。希望をあげるなんて言って私は逆のことして、私が雫からアイドルを。みんなどん底に落ちないで。みのり、みのり、どうにかして。みのり、みのり、ボケて。雫は本物のアイドルなのに、私とは違う。雫は、いや、愛理ちゃんだって本物のアイドルだったよ。なんでそこ、なんで雫ちゃんだけ本物のアイドルだって思うの？だから雫がステージから降りるなんて嫌。桃井
どこ行くんですか？もしかして劇場に行ったんじゃない？え？チアフルデイズの。なんで？え？きつ。なんだこれ。ワンダ社とはまた違う方向性のきつさあり。こんなにこんなにこのなんだろう、いやまあ北もさ、北は別にアイドルじゃないから実際ね、実際そのアイドルの子たちが本当にどう思ってるかとか、まあ、そこまではもちろんわからないんですけど、こんなにも、まあ、確かにあるよなって思わせる話をお持ちしてくるプロセカさん、どうなってるんですか？プロセカさん、このストーリー書いたのは誰ですか？なんかアイドル好きだからさ、北はあのプロセカのね、このモアマージャンプとても楽しみにしてたんですけど、いや、こんなに心えぐられるとは、ありがとうございます、本当に。いや、北もさ、やっぱ乃木坂とかアイドル好きだからわかるけど、やっぱりファンからしたらさ、やっぱり選抜入ってほしいし、推しがセンターやってくれたらすごく嬉しいし、でもだからってさ、選抜に入れなかったからじゃあ推しのこと嫌いになるかって言ったらそういうわけじゃないし、やっぱり推しがさ、推しが頑張ってるのはわかるしさ、やっぱりアイドルとしていてくれるだけで嬉しいし、そっからさらに頑張ってる姿見れたらもっともっと嬉しいし、でもさ、アイドルの子たちはやっぱり自分のやりたいこととかあってさ、なんかそういうファンのさ、この感情とさ、実際のこのアイドルとしての立場に立つこの子たちの感情がさ、もうごちゃごちゃになって北は今破裂してしまいそうです。これがプロセカです。これがプロセカなのか。通常運転ですが何か、まあ、もうやめてよもう。私さ、この通常、今日はまあモアちゃんここまでにするけどさ、この通常運転があと3つもあるんでしょ。もうちょっと耐えられない心が。こっからモアモアジャンプがさ、じゃあ頑張るぞって、このなんかこの8期連ばかりの笑顔を見せてくれることはあるんですか？どうやったらこのみんな、このアイドルイエーみたいな顔になれるの？もう北から見たらさ、しずくちゃんもアイリちゃんもさ、はるかちゃんもみのりちゃんももうアイドルだよ。なのにさ、みんなさ、まあ隣の芝は青いって言いますか、やっぱり自分の持ってないものを求めてしまうんですよね。まあこんなことさ、こんな彼女たちの気持ちになって北がさ話すのはさ、おこがましさが半端ないけどさ、まあやっぱり北もさ、こんな未熟ながら VTuber やらせていただいてますけど、やっぱ他の子の配信見てさ、この子声可愛くていいなとかさ思うけどさ、やっぱり他の子のいいところ、自分が持ってないところってすごくよく見えちゃってさ、自分の持ってるものが見えなくなることはあるんですよね。逆にこの北のおしゃべり永久期間ぶりが羨ましいっていう子もいてくれるんですよ、ありがたいことに。そうやって北のおしゃべり永久期間が素晴らしいと褒めてくれる子ももちろんいて、でもやっぱり人間っていうものは自分に持ってないものに注目しがちなんですよね。しかもこんなさ、この子たちは高校生で、しかもアイドルやって他人からの評価がいわばなりわいになってるこの子たちはさ、余計そうなんですよ。でもみんないいところあってさ、それぞれ応援したい人がいてさ、それにみんなが気づいてくれるんでしょうか。こっから11話から20話までの間に、ニーゴは最後にする、ニーゴは別格、ナイトコードで、北も怖いよナイトコード読むのが。まあ順調にいけば、まあ、ユニットランク見ていただければ分かるんですけど、モアちゃんこの後ビビットバットスクエットやって、デオニードやって、ナイトコードって順番かな。もうはち切れそうだね北の心。モアジャンの早く幸せな姿を見たいんで、楽しみにしたいと思います。すごい、こんな暗い気持ちで配信を終わるのめっちゃちょっとウケる。いやでもすごいね、ストーリーは面白いんです。面白いけど、ちょうどねこの真ん中で分けようとすると、どうしてもみんなの問題が爆発してる時に一回区切らなければいけないので、どうしてもこういう気持ちになってしまうんですが、あのプロセカはめちゃくちゃ面白いです。音ゲーもとっても楽しいです。プロセカスタッフさん、ありがとうございます。こんな素晴らしいアプリもっと早く出会えればよかったなってすごい後悔してます北は。でもまあとりあえず今日はここまでにします。
気持ちを落ち着かせてまた次回に臨みたいと思います。で、次回の配信は次水曜日の10時から、バレンタインスペシャル歌枠をやります。まあ、もこのねモアちゃんのアイドルへの思いを聞いてきたもじゃあ、まあ、アイドルって言われるとまた違うんですけど、歌をね、きたの思いを歌に込めて皆さんに愛を届けさせていただければと思いますので、ぜひ遊びに来てくれると嬉しいです。きたも頑張ります、この子たちのように。あと明日は配信お休みなんですけど、バレンタイン当日っていうことで、朝あのツイッターの方でバレンタインのお写真お披露目と、あと夜にちょっとした、お写真を使ったね企画をしたいと思いますので、ぜひあのもしよかったらツイッターチェックしていただけると嬉しいです。あのお写真と企画はあの YouTube のコミュニティの方にも、夜かな上げさせていただきますので、なんかすごいね気持ちが落ち込んじゃってね。よろしくお願いします。まあ明日はねバレンタインデーですから、まあモアちゃんのこの暗いこのねこの気持ちは一回次の配信までに置いといて、明日はバレンタインデーってことで、まあチョコをあげる人あげない人、もらえる人もらえない人、まあ来たはもらえないし、あねもう 誰にもらえない、やかましいわ。はい、ってことで皆さんそれぞれおのおのバレンタイン楽しみましょう。来たからは確実にねメッセージってか、あまあこれはちょっと明日のお楽しみですね。はい。来たからは確実にお写真披露がありますので、もしチョコもらえないよって方は来たのお写真を楽しみにしていただけると嬉しいです。それでは皆さん次はもしよかったら水曜日のバレンタイン歌枠で、お会いしましょう。土日にはねコラボスペシャルもありますので、ぜひ皆さんあの遊びに来ていただいて、そうね楽しい、そうね MV 見て気分上げます。はあ、え、よしよしよしとか言って、もしよかったらあの今日の配信高評価と、あとねあの本当お願いしますって言うのもおかしいです、もしよければあのアーカイブのねコメント残していただけると、あのすごいやる気にもつながりますし、配信のおすすめにも上がって皆さんに来たのこと見つけやすくもらえや、パパパラ噛んだ、はい、見つけてもらいやすくなるみたいなので、もしお暇ありましたら、配信終了後アーカイブの方にコメント残していただけると嬉しいです。来たも絶対見てお返事書きますのでよろしくお願いします。そういうねおすすめの MV とかすごい書いていただけるととっても嬉しいです。来たなんか MV もやっぱり全部一から見るの大変なので、この MV こういう時おすすめだよとか、この MV はメインストーリー終わった後に見た方がいいよとか、そういう情報とてもありがたく見させていただいておりますので、もしよかったらコメント残していただけるととても助かりますのでよろしくお願いいたします。はい、ってことで皆さん12時過ぎちゃってごめんね、月曜日からあの遅くまでありがとうございました。次回もモアジャン、モアモアジャンプ、気持ちを元気にジャンプジャンプで頑張るぞいってことで、配信こちらでおしまいになります。はい、みんなお着きた、エンディング、あ、長靴を履いた猫さんお疲れ様ありがとう、いい夢見るね。じゃあエンディング、皆様本日も北の島に来てくれてありがとうございましたのだた、もしよかったら高評価とアーカイブのコメントぜひぜひお願いします。北も大喜びします。甘い目様お疲れ様ありがとうなのだ、北のね予想をいつも超えてくるプロセカのストーリー、次回はどうなる、北は生きて帰れるのか、次回はバスタオルを用意して配信したいと思います。それじゃあねみんな、大月北なのだ、ありがとうありがとう。